妻や息子氏に一切邪魔されない単身赴任だからこそのやりたい放題デスク、ここに完成です。皆様こんにちは。私は大都会東京にて地獄の単身赴任生活を営む48歳妻子持ちの ATM です。妻に通帳と給与明細を握られているので、いくら昇給しようとも私の手元に入ってくるお小遣いは変わりません。まさに地獄です。そんな私の唯一の癒しがこのデスクで過ごす時間です。僕のデスクのコンセプトは癒しです。そのため雰囲気や快適性を重視して仕上げた僕のデスクは、機能性を高めるための工夫はあまりありませんが、雰囲気を高めるための工夫は随所に取り入れていますので、大人のデスクを構築したい方にはきっと参考になる内容になっていると思います。僕のデスクの雰囲気が刺さった方はぜひ最後までご覧いただければ幸いです。僕は平日日中はオフィスで仕事をしています。そのためこのデスクを使える時間は帰宅してからの夜間と週末のみになります。デスクの主な用途は趣味の動画鑑賞や音楽鑑賞、そしてちょっとしたブログ執筆や写真、動画編集がメインとなります。またデスクを使っていない時も、部屋の中央に鎮座するデスクはインテリアにおいても重要なメインアイテムとなっています。全体的にウォールナットとブラックを基調としたアイテムで揃えていて、落ち着いた雰囲気にまとめました。それでは早速僕のデスクをご紹介していきます。僕がこのデスクを構築する上で最も大切にしているポイントが雰囲気なんですが、雰囲気作りにとても重要なのが照明です。こだわりの照明器具や雰囲気を良くするための工夫をまずご紹介します。照明については主に5つのアイテムを使っています。まず最初にご紹介するのが、この奥に見えるルイス・ポールセンの PH2-1 という北欧デンマークの名作テーブルランプです。その中でもこのモデルは2024年10月から2025年1月にかけての4ヶ月間限定で発売されたダスティテラコッタテーブルランプになります。通常モデルとは違い、真鍮をエイジング加工して作られたマットなボディと、ちょっとくすんだテラコッタ色のガラスシェードがよりクラシカルな雰囲気を醸し出してくれているランプです。また台座部分にあるスイッチとデザイナーのポール・ヘニングセンの刻印が入っているところもとても気に入っています。僕のデスクの象徴的なランプで、これを導入してからデスクの雰囲気が一気に大人の雰囲気になりました。PH2-1 自体はとても有名なランプで、いつか欲しいランプとして気にはなっていたんですが、通常モデルだとツヤのあるボディが僕のデスクの雰囲気に合うかどうか微妙だったことや、ケーブルの途中にある電源スイッチの使い勝手が心配だったことで購入を躊躇していたんですよね。ポータブルタイプが発売された時も青山のお店に実物を見に行ったんですが、とても人気が高く納期が半年かかると言われて断念したこともありました。そんな中2025年の年明けにたまたまルイス・ポールセンのウェブサイトを眺めていた時に、この限定バージョンを見つけて一目惚れ。まさに僕の理想が詰まったランプだったので、次の週末には青山のお店に伺い、即決で購入したものになります。本宅だと買った瞬間に妻にバレるので、それが怖くてなかなか即決はできなかったかもしれないのですが、今は自由のみ、やりたい放題です。このランプ本当にめちゃくちゃ気に入ってまして、台座部分のスイッチでランプを点灯すると、デスクの広範囲を暖かく照らしてくれて、とても落ち着いた雰囲気を作り出してくれます。お値段はこのデスクを構成しているアイテムの中ではダントツの17万円という笑えない金額ではあるのですが、満足度はそれを上回っており、これがないと僕のデスクは成り立たないくらいの存在になっています。ちなみに僕の妻はインテリアが好きなのですが、先日家族がうちに遊びに来た時にこの照明がすぐにバレてしまいまして、こんな高価な照明どうやって買ったの？とか、いろいろ詰められまして、少し冷や汗をかいたのも良い思い出です。今はデスクで使っていますが、このランプは一生もののランプとして生涯使い続けるとともに、妻からのちょっと模様替えで使わせてといったような恐ろしい申し出からも命がけで守り抜く所存です。次の照明がアートワークスタジオのスイッチ付き電球スタンドとフィラメント電球を組み合わせたものになります。最近のランプはほとんどが LED を使ったものですが、昔ながらのフィラメントの温かいぬくもりが好きで、デスクの他にも部屋のランプとして別のフィラメント電球も使っています。
電球の種類も豊富で、電球を付け替えて楽しめるのも良きです。この電球は縦長でフィラメントがスパイラル状に巻かれているちょっと珍しいタイプのものなんですが、それもまた気に入っています。この電球見つけるのに結構苦労したのですが、概要欄にリンクを貼っておきますので、気になる方は参考にしてみてください。アートワークスタジオの電球スタンドも工業製品っぽいインダストリアルなデザインがとても気に入っています。手元にあるアナログスイッチでランプを灯すと、ふわっと明かりが灯る感覚も最高です。そしてフィラメント電球で大事なのが明るさをコントロールすることです。電球スタンド自体に調光機能がついていれば良いのですが、このモデルにはついていなかったので、別途コンセント部分に調光器をセットして明るさをかなり暗くして使っています。調光器がないとかなり明るくなってしまって雰囲気を損なうリスクがあるのと、電球がかなり熱を発してしまうので火傷をしてしまったり、周囲のアイテムが熱くなってしまう可能性があるため気をつけましょう。僕が使っている調光器はアビションライトコントローラースイッチになります。明るさは一番暗い状態にして使っています。次に紹介するランプがアンビエンテックのクリスタルアクルクスです。ガラスの塊から職人さんが丁寧に削り出して作られたクリスタルガラスと光を拡散させるアルミ製のリフレクターを組み合わせて作られていて、デスクの上に置くと美しい光が放射状に拡散されて、これまた雰囲気出まくりのランプです。明るさは3段階で調整できます。充電器から持ち上げると自動的に点灯し、戻すと消灯する点もとても使い勝手が良くて気に入っています。ポータブルなのでもう一つのデスクに持って行って食事の際のランプとしても使えていて重宝しています。素手で持つと指紋がついてしまうので、時々ふきふきしてあげる必要がありますが、それも結構楽しんでやっています。このランプもめちゃくちゃ大好きで、普通に写真を撮るだけで映えるんですよね。僕は単純なので、だいたい僕がレビューするガジェットのアイキャッチ画像の背景にはこいつが映り込んでいます。そしてモニター上部にはベンキューのスクリーンバーハロ2を設置しています。最初に紹介したランプたちは主に雰囲気作りのためのランプですが、これはデスク上の実用的な明るさを確保するための照明として使っています。特に夜間作業では本当に重宝しています。ただこの照明のすごいのが間接照明としても使えることです。モニター裏をさりげなく照らしてくれるので、雰囲気作りも一役買ってくれている便利な照明です。実はこれ2025年6月3日に発売されたばかりの最新モデルで、前作のハロから大幅に進化したモニターライトなんです。最大の進化ポイントは3ゾーン型のバックライト設計により、従来比 423% の広範囲を照らせるようになったこと。フロントライトでは 85×50 センチの範囲を500ルクスという均一の明るさで照らせるので、手元を明るく照らしつつ、モニターには光が当たらない絶妙な設計になっています。操作も進化していて、ワイヤレスリモコンで明るさや色温度を 1% 刻みで調整可能。フロントライトとバックライトを個別に調整できるのも便利で、作業に集中したいときは手元だけ明るく照らし、リラックスしたいときはバックライト中心といった使い分けができます。色温度は 2700K から 6500K の範囲で調整できるので、日中は白色光で集中作業、そして夜は暖色光でリラックスといった感じで、時間帯に合わせて調整できる点も良きです。特に単身赴任の夜間作業では本当に重宝していて、天井照明を使わなくてもこれだけで十分な明るさを確保できます。目の疲れも明らかに軽減されましたし、デスク周りの雰囲気も格段に良くなりました。平面、湾曲モニター両方に対応しているので、モニターを買い替えても長く使えるのも安心ですね。最後の照明が LED テープライトです。デスクの背面側を照らす間接照明として使うことで、デスクの存在を浮かび上がらせるとともにデスク全体の雰囲気を柔らかくする効果があります。LED テープライトはとても多くの種類がありますが、このテープライトは LED の密度が高くとても細くできているので、設置がとても楽ですし、光のムラがありません。デスク天板に直接貼り付けるのが嫌だったので、白いマステの上に貼り付けて使っています。またリモコンで明るさや電源コントロールも可能です。LED テープライトはスマートコンセントと組み合わせて使っていて、帰宅した時に音声アシスタントに電気をつけてと言うと点灯するようにしています。部屋に置いているその他のランプも同時に点灯するようにしていて、
部屋の照明の一部としても活躍してくれています。使っているスマートコンセントは TP リンクのタポです。2個セットのものがたまたまセールで安くなっている時を狙って購入したのですが、必要にして十分な機能で満足しています。デスク上のランプで音声に連動して点灯できるようにしているのは LED テープライトのみで、あえて PH2-1 や電球スタンドは手動にしています。ランプを灯す所作を楽しむ。このスイッチを入れる瞬間が好きなんですよね。さて、ここまでは現在の照明のレギュラーメンバーを紹介してきましたが、私が今まで使ってきたランプの中でリーズナブルで簡単に雰囲気を作り出せるランプもいくつかご紹介します。一つ目が IKEA のテールナビーです。安定感のあるデザインとガラスシェードが美しいテーブルランプで調光機能もついています。IKEA で LED 電球も含めて約4500円くらいで購入できるので、とてもリーズナブルにデスクの雰囲気を良くできます。2つ目がベアボーンズのミニエジソンランタンという小さなランプです。とてもコンパクトなランタン型のランプでデザインが可愛いんですよね。2段階の明るさ調整が可能で、バッテリーは単3電池で稼働します。充電式の乾電池を使えば充電時間を気にせず半永久的に使えるのもポイント高いです。ちなみに僕はもう一つ大きいサイズのランプも持っています。ベアボーンズはこれ以外にも様々なデザインの LED ランプを展開していて、どれもとてもおしゃれなデザインなので、ベアボーンズのサイトを見てみると楽しめると思います。照明だけでかなり長くなってしまいましたが、デスクに照明を取り入れたい方の参考になれば幸いです。続いてはデスクと椅子について紹介します。デスクはパームワーク昇降デスクを使っています。デスク周りはウォールナットとブラックで統一したかったので、足がブラック、天板がウォールナットの配色のデスクは僕にとってベストなデスクでした。サイズは横幅が160センチ、奥行きが60センチとなります。気に入っている点は主に2点。1つ目が天板裏に等間隔で折り目ナットが埋め込んであり、ノート PC ラックやフックを取り付けてすっきり収納できる点です。メインマシンの MacBook Air をクラムシェルモードで使っているのですが、デスク上に置かなくても良いのでスペースを広く使えます。動画編集の際によく使うヘッドホンも使わないときはすっきり収納できて便利です。2つ目に気に入っている点は奥行きが60センチと少なめなので部屋が狭くなりにくい点です。僕の部屋は 1K8 畳、そこにデスク2台とベッドも置いているので結構ぎゅうぎゅうなんですよね。そんな環境だと60センチの奥行きのデスクだと部屋が狭くなりにくくて助かっています。ただ奥行きが狭い分デスクシェルフにはまだ手が出せていないのですが、今のところ不自由はしていません。ただし奥行き15センチくらいのスリムなデスクシェルフが出たら飛びつくかもしれません。デスクシェルフメーカーの皆様、ぜひ奥行きの狭いデスクシェルフの開発をよろしくお願いいたします。続いて椅子です。唯一体に常時触れている椅子は癒しをテーマとした僕のデスクセットアップにおいてとても重要なアイテムの一つです。最近までコフォチェアプレミアムを約3年ほど使っていたのですが、最近志保さんからお声掛けいただき、ドロ C500 というモデルを使い始めました。浮遊感を売りにしたオフィスチェアなんですが、具体的に浮遊感って何？という点と、オフィスチェアを今までドロ C500 を含めて5脚ほど使ってきた僕が感じた他の椅子にはない良かったポイントをご紹介します。あとドロ C500 はリクライニング機構が他の椅子と根本的に違います。そこもしっかり解説します。まず浮遊感についてですが、実際に座ってみると浮遊感というより個人的には吸い付き感という表現が適切かなと思いました。その吸い付き感を生み出している要因が3つあると感じました。1つ目が座面サスペンション機構による座面の吸い付き感、2つ目が柔らかくフィットするランバーサポートによる包まれ感、3つ目が角度に関わらず一定に近い反発力による背もたれの吸い付き感です。まず最初の座面サスペンションですが、こんな感じで立ったり座ったりするときに座面が動きます。これにより他の椅子にはないふわっとした着座感を実現しています。2つ目のランバーサポートですが、これも他の椅子と比較するとメッシュの張り具合は柔らかいのですが、一定の圧力がかかるとそれ以上圧力がかからないように力を逃がす機構が組み込まれています。
そのため腰が一定の力で常に包み込まれているような感覚を味わうことができます。そして3つ目の背もたれ、これがこの椅子最大の特徴なのですが、一般的な椅子とリクライニング機構が根本的に異なります。まず一般的な椅子はリクライニング角度を固定できるものがほとんどですが、ドロ C500 はそれができません。どういうことって思いますよね。では超わかりやすく説明します。まず一般的な椅子のリクライニング動作を見てみましょう。倒す際、力を入れて背もたれを好きな角度まで倒し、ロックレバーを操作して固定します。解除するときはレバーを解除し、背中側に少し力を入れてロック解除して戻します。これが一般的な椅子の動作です。次にドロ C500 です。まず背もたれにもたれかかって好きな角度に倒れます。戻すときは起き上がります。以上。つまりレバー操作やロック解除動作が一切不要で、常に自分の背中に背もたれが追従してくれるってことです。ただあまりにも自由すぎてもあれなので、それ以上倒れないようにってことで3段階のストッパーがついています。それがこのダイヤル。回すことで倒れる最大角度を3段階で変更できます。1段目が105度、2段目が115度、そして3段目が最大角の135度です。リクライニング角度を固定するのではなく、それ以上倒れないようにするためのストッパーという構造なのが一般的な椅子との最大の違いです。この点勘違いしていると、買った後に使い勝手の違いに後悔することになるリスクがあるので気をつけましょう。僕は以前までの椅子でも結構フリーな状態にして使っていたことが多かったため、そんなに違和感はありませんでした。僕の使い方としては、作業中は2段目の115度まででストッパーがかかるモードで使っていることが多く、休憩や動画視聴の際は最大の135度まで全開放してリラックスモードに切り替えています。スーッと倒れていく感覚が気持ちいいです。リクライニング反発力は細かい調整ができるため、自分の体重に合わせてベストな強さに調整すれば、常に自分の背中にスイスイと吸い付いてくる超快適な背もたれの出来上がりです。これを実現しているのがグラスファイバー素材を使った独自の反重力メカニズムです。これは四方ドロ C500 じゃないと味わえない感覚ですね。あと個人的に超気に入っているのが自由度の高いアームレストです。上下前後左右の回転、内側外側、上向き角度、そしてリクライニングとの連動まで6つの方向で調整できます。これによってどんな作業姿勢でも完璧に腕をサポートしてくれます。僕は体が細いので、左右のアームレストの間隔をなるべく縮めて体に沿わせて使いたいのですが、ドロ C500 だととても自然な腕の配置が実現できました。いや、これめちゃくちゃ快適ですね。正直13万円という価格は決して安くはありませんが、毎日長時間使うことを考えると投資する価値は十分にあると感じています。特に単身赴任で一人の時間が長い方や在宅ワークが多い方には本当にお勧めできる一脚です。体が椅子に包まれているような感覚で、まさに体にくっついている椅子というコンセプト通りの座り心地を実現してくれています。続いてはデスクの心臓部 PC をご紹介します。 PC は Apple の M1MacBook Air をまだ現役で使っています。 Apple Silicon が初登場した時の Mac でかれこれ5年くらい経つんじゃないかと思いますが、ここまで働いてくれるとは正直思っていませんでした。今ご覧いただいている動画も全てこの MacBook で編集しています。メモリは 8GB、 ストレージだけ 512GB にしている吊るしモデルに毛が生えた程度のスペックですが、動画編集や写真編集などまだまだ現役で頑張ってくれています。さすがに最近少し動作がもっさりする時があるので、そろそろ買い替え時かなと思っていて、次は Mac mini あたりを狙っているのですが、それまでもう少しこの相棒とともに頑張りたいと思っています。 MacBook Air は普段閉じた状態、いわゆるクラムシェルモードでデスクの下に隠して使っているのですが、このデスク上のたくさんのデバイスとの接続を一手に引き受けてくれているのがこちらの iBanki Fusion Dock Max 1というドッキングステーションです。 MacBook とドッキングステーションを接続するだけでデスク上の全ての機器との接続が可能な運用にしています。このドックに常時接続されている機器はモニター、スピーカー、オーディオインターフェース、外付け SSD、マウスの USB レシーバー、そして左手デバイス、以上の6つです。MacBook Air のポートは Type-C ポートが2つしかありません。そのため通常だと電源接続すると残り1つだけになってしまうのですが、これらの機器と一発で接続でき、給電までできるのはめちゃくちゃ便利ですし、
このデスクを実現するために必須のアイテムです。この iBanki Fusion Dock Max1 はApple シリコンを搭載した Mac 専用のドッキングステーションです。僕が気に入っている点は主に3つ。1つ目は Thunderbolt 4に対応していることです。Thunderbolt 4は最大 40Gbps の高速データ転送と電源供給が1本のケーブルで実現できる接続規格です。そのため、ドック越しに外付け SSD などのストレージを接続した時でも SSD のポテンシャルを最大限引き出すことができ、爆速でデータのやり取りができます。2つ目が豊富な接続端子を備えている点です。USB Type-C、Type-A、HDMI はもちろん SD カードやマイクロ SD カードスロット、そして LAN ポートや光オーディオ出力なども備えています。ポート数も合計20ポートとても多く、たくさんの機器を使っている人でも余裕で一つにまとめることができます。僕は写真や動画データを PC に取り込む機会が多いのですが、別途カードリーダーを用意しなくてもその場で手軽に読み込めるのも重宝しています。3つ目がこのシンプルなデザイン。外観は Apple でいうところのミッドナイトに似たカラーで Apple デバイスとの親和性は高いです。放熱性とシンプルさを両立したデザインとなっており、前面と背面に実用的な接続ポートがまんべんなく配置されています。冷却効率を上げるためのフィンは本体とデスクの間にわざと空間ができるように装着されたプレートとの間にあり、凸凹のある本体表面が見えにくくなっています。前面の左下にうっすらと白色に光る LED ランプがあり、電源のオン状態を確認できます。外出するとき以外はずっと Mac を接続しっぱなしにしていて、作業を進めるときはキーボードやマウスを動かせばモニターの電源も入り、すぐに使い始めることができます。この時 Apple Watch もつけておけばパスワードの入力なしですぐに復帰するのでめちゃめちゃ便利です。唯一の不満点がドック本体に電源スイッチがなく、Mac にずっと通電された状態になる点です。そのままでも特に問題はないのですが、個人的には MacBook のバッテリーへの負荷が気になっていて、精神衛生上良くないなと思いましたので、ドックの電源にスマートコンセントを挟んで使っています。音声アシスタントにドックの電源をオフで電源が切れるようにして運用しています。これで長期不在にするときも安心です。価格は実売価格で約5万円前後で、サンダーボルト4ドックとしては平均的な価格となっています。使い始めてそろそろ半年くらいですが、今のところ不具合も特になく、僕のデスクの足元をしっかり支えてくれている頼もしいデバイスです。それではここからはドッキングステーションに接続している機材を順に説明していきます。外付け SSD にはコルセアの EX400U という 4TB のモデルを接続して使っています。Mac 内蔵のストレージ容量は 512GB しかないのですが、このドックを介して常に 4TB のストレージが使える状態にしています。これ、スピードが爆速で Mac 内蔵のストレージとほぼ同じくらいのスピードで読み書きできるんですよね。なので、ほぼノンストレスでまるで内蔵ストレージが拡張された感じで使えてしまいます。また、この外付け SSD は MagSafe にも対応していて、iPhone でも使えます。Apple ProRes でログ撮影を楽しむ際にもとても重宝するストレージです。続いては映像と音響関係のアイテムをご紹介します。メインモニターは Dell U3223QE という32インチ 4K モニターを使っています。IPS ブラックテクノロジーを採用した引き締まった黒を表現できるモニターです。とても美しい映像を堪能できるところもさることながら USB ハブ機能を搭載していて、USB ポートが豊富にある点や Easy Arrange という機能を使えば PC のウィンドウを簡単に並べられたりと、とても高機能な点も魅力です。メーカーロゴが全くない点や細いベゼルもシンプルで気に入っています。2025年7月現在は後継機の U3225QE が発売されており、見た目はほとんど同じなのですが、基本性能がさらに向上されていて、とても良いモニターに進化しているので、現在買い替えを検討中です。U3223QE についてはこちらの動画で詳しくレビューしているので、良ければ参考にしてみてください。ちなみにこのレビュー動画、私にしては珍しくバズっていまして、多くの視聴者の皆さんに見てもらっています。かの有名ガジェット YouTuber のパパの独り言さんにもこちらの動画でご紹介いただいてますので、ぜひこちらもご覧ください。モニターを支えているのはエルゴトロンの LX というモニターアームです。こちらはもはや説明が不要なくらい定番のモニターアームですが、これによってモニター下に
他の機材やアイテムを置けるスペースができますし、デスクをすっきり見せることができます。モニターアーム自体は目立ちませんが、縁の下の力持ち的存在で、モニターだけでなくデスク全体の見た目や機能性を下支えしてくれている重要なアイテムです。我々デスカーには必須のアイテムですよね。続いてスピーカーです。スピーカーは AirPulse A80 というアクティブスピーカーを使っています。ウォールナットとブラックで統一された見た目とリボンツイーターから発せられる透き通るような音質が特徴で、週末に鑑賞している映画や音楽を 120% 楽しむために僕にとって必須のアイテムとなっています。クラス D のアンプと DAC も内蔵していて、 PC との USB 接続はもちろん、アナログ入力や Bluetooth、光デジタル入力など様々な入力方式に対応している点や、便利なリモコンも付属していて、とても使い勝手が良い点も最高です。2021年頃から今までずっとメインのスピーカーとして使っていますが、今のところ全く不満がありません。価格は約8万円と少し高めですが、僕にとっての最高のデスクトップスピーカーです。こちらの動画で音質を確認することができますので、こちらもぜひ参考にしてみてください。このモニターとスピーカーでいつもコンテンツ消費しまくっていますが、本当に最高の視聴体験を味わえて大満足です。オーディオインターフェースは持つ M2 を使っています。これは主に MacBook へのマイク入力とヘッドホンアンプとして使っています。持つ M2 は全機能を全て使いこなしているわけではないのですが、高音質でモニタリングできたり、USB バスパワーだけで動かせたり、イコライザーのレベルゲージがかっこいい点もめちゃくちゃ気に入っています。マイクは手話の SM7B を使っていて、 XLR で持つ M2 と接続して使っています。海外のボーカルものの動画でよく見るマイクです。主に動画制作時のナレーション撮り用として使っていますが、音質がとにかくいいです。この動画のナレーションもこのマイクで収録しているのですが、あまりイケてない声質は置いといて、音質はかなりいいと思いませんか？あとこのいかにもマイクみたいな見た目も非常に気に入っています。マイクアームはアルターゾーンのマイクスタンドを使っています。ケーブルも簡単に隠せますし、価格も安くて使い勝手もよく、今のところ不自由はありません。ヘッドホンはゼンハイザーの HD599SE を使っています。開放型なので自然でクリアな音質を楽しめます。ケーブルも交換することができて、通常のアンバランス接続だけでなく、別売りのバランス接続用のケーブルに交換して楽しむことも可能です。良い音でコンテンツを楽しみたい時や動画編集時に重宝しています。続いて入力デバイスをご紹介します。キーボードは HHKB のプロフェッショナルハイブリッドタイプ S をかれこれ4年くらいずっと使っています。最近キーボードの種類が爆発的に増えていますが、僕は今のところずっとこれですね。飽きたらたまにローフリー、フローに逃げる時があるのですが、いつもこいつに戻ってきてしまいます。やっぱりこの真っ黒い見た目とスコスコと心地よい打鍵感に体が馴染んでしまっているんですよね。また充電式ではなく単酸乾電池で駆動するところも最高です。充電式の電池を使っていますが、バッテリーがなくなったら別の電池に交換すればすぐに復活しますし、消耗品であるバッテリーを内蔵していないので、半永久的に壊れるまで使えるのは最高です。続いてマウスはロジクールの MX3S を使っています。これも MX2 の時代からずっと使っていて、このマウスで3代目です。金属製の重いホイールが永遠に回り続ける感じと、親指の部分に位置するジェスチャーボタンが最高です。唯一のデメリットが外装が加水分解することです。長年使っているので見た目が汚くなるのがとても残念です。高級マウスなので長期間使うことを考えた素材選びをしてもらえるともっとファンになるので、メーカー様どうぞよろしくお願いいたします。左手デバイスはツアーボックスネオを使っています。僕は動画編集時に使っているのですが、キーボードショートカットよりも楽ちんで作業効率が爆上がりしました。編集の時によく使うキーボードショートカットをこのツアーボックスネオのボタンに割り当てて使うのですが、慣れると手放せなくなってしまうアイテムです。ちなみに僕が設定しているボタン配置ですが、親指部分に再生停止、ブレードを割り当てていて、人差し指部分に削除、側面を戻るに設定しています。これでカット編集が革命的に楽にでき
きるようになりました。またホイール部分にはタイムラインの拡大縮小を割り当てることで動画全体のタイムラインの移動効率を上げています。ダイヤルにはカーソルのコマ送りを割り当てていまして、1コマ単位の調整の時に重宝しています。良ければこの設定ぜひ試してみてください。これらの入力デバイスの下に敷いているのがミニマルデスクセットアップスのデスクマットです。大きさはラージの 90cm×40cm、 裏側にストッパーがついているので位置が勝手にずれることがないところも気に入っています。最後にデスク上に置いているお気に入りの小物たちを紹介して終わりにしたいと思います。一つ目が丸い形が特徴的なレムノスのアースクロックです。デスク上にアナログ時計を置きたくて購入したものになります。当時目に入る場所に時計がなくて、スマホや PC 画面の時計を見て時刻を確認していたのですが、どうしてもアナログ時計で時間を把握したくて導入したのがこの時計です。その名の通り地球をモチーフとしたデザインで、地球における海の割合と同じ7割を黒いボディが占め、残りの3割が丸いドームに覆われた時計部分になっています。両方に伸びたゆっくりと動く青い秒針が地球の自転を表しているようで、眺めていると46億年にも及ぶ地球の歴史を感じるような哲学的な心境にもさせてくれる素敵なアイテムです。丸いアースクロックとは対照的にスクエアな形をしたこちらはスタドラフォームハイグロメーターという温湿度計です。ある時ネットで見つけて一目惚れして購入したものなんですが、これもデザインがかっこよすぎで、ただそこに置いてあるだけでデスクがかっこよくなるアイテムです。薄っぺらい本体のデザインもかっこいいのですが、液晶表示がこれまた素晴らしいです。温度が一番大きく表示され、気持ち程度に時計と温度が表示されているこの絶妙なバランスがたまらなくかっこいいんですよね。デスクにちょっとしたアクセントとして使える小物を探している方におすすめです。 iPhone や Apple Watch、AirPods への充電はベルキンの 3-in-1 ワイヤレス充電器を使っています。これは Apple のエコシステムにどっぷりと使っている方には比較的メジャーな製品かと思います。一番最初に発売された初期型モデルを今も使っていますが、今のところトラブルなく使えていて重宝しています。Apple Watch Ultra の急速充電には対応していないので、ウォッチへの充電時間が遅いのだけが唯一の不満点ですが、充電完了するまで別のことをしていればいいだけなので特に困ってはいません。当面この充電器をこれからも大事に使い続けるつもりです。そしてこちらは三松工業の腕時計スタンドです。僕はスマートウォッチも好きなのですが、アナログな機械式腕時計も大好きで、サラリーマンモードの際は機械式腕時計を愛用しています。その腕時計のホームポジションとしてこのスタンドを使っているのですが、木の質感とシンプルなデザインが気に入っています。時計と接触する部分には柔らかいウレタンシートが貼ってあるため、腕時計の裏蓋に傷がついてしまうこともありません。また腕時計をそのまま置き時計としても使えてしまうのが最高です。 PH2-1 の下に時計を置くといい感じに光を反射して何とも言えない妖艶な美しさを楽しめる点も最高です。コースターはワークのサンプルボックスを使っています。ワーク製のデスクと同じ素材で作られたコースター型のウッドサンプルなのですが、これがシンプルでかっこいいんですよね。オークとウォールナットの2種類が入っています。デスクの雰囲気ととてもバッチリ合っていてずっと愛用しています。最後がこちら、山崎実業のメタルトレイ L です。デスク上の細々としたアイテムをまとめておけるので、デスクをすっきりさせたい方におすすめです。僕は SD カードやペン、その他細々したものをとりあえず置いておく場所として使っています。山崎実業のアイテムって本当に実用的なものが多いんですよね。そしてデザインもとてもシンプル。このトレイもとてもリーズナブルかつシンプルで気に入っています。以上、かなり長い動画になってしまいましたが、僕の現在のデスク環境をじっくりとご紹介しました。ここまで見ていただいた皆様、本当にありがとうございます。いかがでしたでしょうか。僕のデスクのコンセプトやこだわりが少しでも皆様のお役に立てれば最高です。正直なところトータルでかなりの金額になってしまいましたが、毎日帰宅後の時間や週末の時間が本当に楽しみになりました。特に照明にこだわったことで都会の慌ただしさを忘れて心からリラックスできる空間になったと思います。40代になってようやく自分の好きなものがはっきりと分かってきたというか、妥協せずに本当に気に入ったものだけを選ぶことの大切さを実感しています。もし参考になる部分があれば、ぜひご自身のデスク作りに取り入れてみていただければ幸いです。
このチャンネルではデスク周りのアイテムや僕が気に入ったアイテムについて定期的に情報発信していきますので、この動画が参考になったと思ったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。